実はあなたが今この猛暑の中毎日やっている料理、その調理方法一つで家のエアコン代が月に数千円も変わってくるんです。今日は夏の料理を工夫するだけで熱中症も防げて電気代も節約できる、そんな一石二鳥のライフハックを7つお伝えします。まず最初のライフハックは夏場の調理時間を短縮することです。長くコンロを使うとキッチンの温度がぐんぐん上がります。そうするとエアコンがフル稼働して電気代がかさむんです。だから夏は電子レンジや無水鍋を活用して火を使う時間を最小限にしましょう。特に電子レンジで野菜を加熱すると煮込み時間が5分の1以下に短縮できます。さらに栄養も逃げにくいので一石二鳥ですよ。次のライフハックは冷たい食材を活用した調理法です。冷蔵庫から出したばかりの冷たい食材を使うと調理中も温度上昇が遅くなります。特に夏バテ防止に効果的なタンパク質、つまり豆腐や鶏肉を冷やしておくことで加熱時間が短くて済むんです。そして何より冷たい食べ物は体内から冷やす効果があるので熱中症予防にもなります。ここからがさらに驚きの内容です。3つ目のライフハックは調理器具の選び方です。アルミ製の鍋やフライパンは熱伝導率が非常に高いので弱火でも素早く調理できます。鉄製の調理器具は熱が逃げやすいので夏場は避けた方が賢いんです。実は調理器具を変えるだけでガス代も電気代も年間で1000円以上削減できることが主婦の間で話題になっています。4つ目は事前準備の時間帯です。野菜をカットしたり肉を塩漬けにしたり、そういった下準備は朝の涼しい時間帯に済ませてしまいましょう。調理本番の時間を短くすることでキッチンの熱放出を劇的に減らせます。この方法は夏バテで疲れやすい体にも優しくて実は一番実践的なコツなんです。次が今回一番お伝えしたかったことです。5つ目のライフハックは火を使わない食事メニューの活用です。冷たいそうめんや冷ややっこ、冷や製パスタ、サラダチキンを使った和え物、こういったメニューなら調理時間がゼロに近くてキッチンの温度が上がりません。しかも栄養バランスが取りやすいので夏バテ防止に最適なんです。実は火を使わない日を週に2日作るだけで月のエアコン代が1000円以上下がるという実験結果も出ています。6つ目は調理中の換気の工夫です。キッチンの窓を開けて調理すると熱がこもりません。その時リビングのエアコンの設定温度を高めに設定しても換気によって自然と室温が調整されるんです。つまり無駄な冷却コストが削減できます。ただし調理が終わったら即座に窓を閉めることがポイントです。そうしないとせっかく冷やした室内の冷気が逃げてしまいます。そして7つ目、最後のライフハックは鍋やフライパンのサイズを意識することです。大きすぎる調理器具を使うと熱が散漫になって加熱に時間がかかります。小さすぎても効率が悪いですが食材に合った適切なサイズを選ぶだけで加熱時間が 20% 短縮できるんです。これは意外と見落としている人が多い工夫なんですよ。さらに補足ですが調理後の鍋やフライパンの熱を外に逃がす工夫も大切です。調理直後はそのまま放置するのではなく少し冷ましてその後洗うようにしましょう。そうするだけでキッチンに残される熱が大幅に減ります。実はこの1工夫だけで調理後の室温上昇を3度以上も低減できるんです。これらのライフハックを組み合わせると驚くべき効果が生まれます。夏場の料理をこう工夫すればエアコンの使用時間を減らせるだけじゃなく設定温度も高めに設定できるようになるんです。実際にこの全ての方法を実践した家庭では月のエアコン代が平均3000円から4000円削減できたという報告もあります。またこれらの調理工夫は夏バテ防止にも直結しています。冷たい食べ物を積極的に取り入れたり加熱時間を短くしたりすることで栄養バランスの良い食事が実現できるんです。特に
タンパク質とビタミン B 群をしっかり摂取することが夏場の疲れを軽減する鍵になります。調理時間の短縮は単なる電気代節約ではなく、あなたの体調管理にも役立つんですよ。さらに購入時の食材選びも重要です。夏場は傷みやすい野菜よりもきゅうりやトマト、スイカなど水分が豊富で日持ちする食材を選ぶようにしましょう。こうすることで冷蔵庫の開閉回数も減り、結果的にエアコンの負担も軽くなるんです。冷蔵庫内の温度が下がりすぎないので余計な冷却パワーが不要になります。実はこの時期こそが料理の工夫を習慣化するベストタイミングなんです。秋冬に比べて夏場は短時間で調理が完結する食材が豊富だからです。そうした食材をうまく活用すれば年間を通じて効率的な食生活が実現できるようになります。つまり今夏の工夫が来年以降の生活費削減につながるんですよ。加えて調理の工夫は環境負荷の軽減にもつながります。エアコンの使用時間が減れば CO2 排出量も低減できますし、電力供給の逼迫も緩和できるんです。個人の工夫が社会全体の省エネに貢献するというわけです。こうした視点を持つことで日々の行動がより意味深いものになります。ではここまでのポイントをまとめます。調理時間の短縮、冷たい食材の活用、適切な調理器具の選択、下準備の時間帯工夫、火を使わないメニュー、換気の工夫、そして器具のサイズ選定、これら7つのライフハックを組み合わせることであなたの夏の電気代を大幅に削減できます。同時に栄養バランスの良い食事を実現できるので夏バテも防ぐことができるんです。さあこの夏あなたはどのライフハックから始めてみますか？もし全部は難しければまずは火を使わない日を週に2日作ることからスタートしてみてください。それだけでも月のエアコン代に変化が出てくるはずです。次回の動画では夏バテ防止に特化した栄養満点の時短レシピを5つ紹介する予定です。チャンネル登録をして次の動画をお見逃しなく。それではこのライフハックぜひ実生活で試してみてくださいね。